こんにちは、さときちです。今回は新安浦港こうゆう丸さんにてアジ釣りに行ってまいりました。お刺身はもちろん、私も大好きなアジフライにして美味しくいただきました。たくさん釣れたアジは干物にして冷凍保存も可能となっております。当日の釣りはダブルやトリプルも連発してとっても楽しい大爆釣の釣りとなりました。ぜひ皆さんも猿島の美味しいアジをたくさん釣って召し上がってみてくださいね。それではまた次の動画でお会いしましょう。さときちでした。